ありがとうレジャンド、中国スノーボ金キンメダリスト素翌名が羽乳血源とのツーショットを投稿。ご視聴ありがとうございました。素早く最新情報をもらえるように、チャンネル登録ボタンをよろしくお願いいたします。ありがとうございます。北京冬季五輪スノーボード男子ビッグエアで金メダルを獲得した中国の素翼名、スイーミン選手が9日、自身の美ヒロシ、ウェイボー。 アカウントを更新し、ありがとうレジャンド、とのメッセージを添えて、フィギュアスケーターの羽生結源さんとのツーショットを投稿した。中国のウェイボー利用者からは、照明、素よく名のこと、シェアしてくれてありがとう。冬の五輪金メダリスト同士の豪華ツーショット、夢のコラボ、二人は中日両国の守備性、古代中国の天文学で一番輝かしく価値のある星。 ジューレジャンズ、私の最愛の二人、などのコメントが寄せられた。祖先主は昨年の北京冬季五輪スノーボード男子ビッグエアで中国史上最年少となる17歳での金メダルを獲得。祖先主を14歳から指導した日本人の佐藤康博コーチとの絆は日本と中国で感動を呼んだ。翻訳編集、柳川。羽生血源プロフィール宮城県出身。 2014年ソチ五輪に出場し、フィギュア男子シングルで日本人初となる金メダルを獲得。2018年平小オリンピックでも金メダルを獲得し、オリンピック2連覇という偉業を成し遂げる。2022年にプロ転向を表明。現在プロスケート選手として活躍中。ご視聴ありがとうございました。これからも一緒に応援していきましょうね。 チャンネル登録をよろしくお願いいたします。